仕事終わったんで帰ります。フェリー乗り場にまた帰ります。のどかやなこの辺。県道32号と県道297号中福区間ですね。この辺り西九州道ですね。無料区間通って帰ります。天気になった。朝ちょっとフェリー降りた時パラパラしてたけど、ええお天気になりましたね。暖かいわ。外ももちまで帰ってきた。シーサイドももちやって。なんかこの辺リゾート地っぽいですね。ももちもう一回聞いたら忘れへんな、ももちって名前。なんかタワーみたいなのあるけど、これなんなんやろ。細いタワーやな。シュッとしてるね。ドームが出てきました。なんか命名権のあれで名前ちょこちょこ変わるから今の名前分からへんわ。福岡ドームね、すごいな。おしゃれやなこの辺。なんかめっちゃおしゃれ。いいですね。快晴やわ。久々に天気のいいところ走ってるわ。ここまで帰ってきた。あと1キロ。大きい。着いた。ちょっと待機します。3時45分に呼ばれた。フェリー乗ります。段差注意。いい天気やな。よいしょ。早いこと乗れたらね、出港までの間にお風呂入って、出港と同時ぐらいにご飯食べれるから、もうゆっくりできますよ。そしたら車両後半に入ります。ギリギリ攻めるね。これここやったら出るとき一番最後じゃん。後ろやから。バックで入れたの。はい。
ですか。はい、ありがとうございます。全部誘導してくれます、フェリーは。このまま6階上がってもらったら、ほんならもうエントランスあるんで、部屋分かります？もうこれもらってたら、これになんか部屋番号書いてた。これでしょ。あ、そうですね、D だからドライバールームです。ドライバールーム。A の116ファーストや。とこちゃん。洗面所ついてる。すげえ。スリッパ浴衣。わ。とこや。思いっきり失敗したよ。引っかかれ。ええんちゃん。ただいま時刻は21時15分でございます。本線はこれまで定刻通り航行いたしております。この後21時30分になりますと、エコノミー、ツーリストは消灯いたします。消灯後、通路や公共スペースではお静かにお願いいたします。お休みの際には身の回りの荷物、提灯など見回しを出される上、火の元にも十分ご注意くださいますようお願いいたします。それでは本日の
の船内放送はこれをもちまして終わらせていただきます。消灯以降は他のお客様のご迷惑になりませぬようどちら様も静かにお願いいたします。特に携帯電話はマナーモードにしていただき、同室のお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。長いって。それではどちら様もごゆっくりお休みくださいませ。約3分半も喋ってた。あ、BGM 間違えた。シリアなトラック何個つきました。ぎっしりとトラックが詰まってます。すごい、このトレーラーの台車の間隔がうまいこと入れてますね。もらったんで、大阪帰ってきました。朝の5時45分でね、トレーラーいっぱい。トレーラーいっぱい待ってますね。台車取りに来てんでしょうね。大阪脱出です。今度は京都来ました。天気は名神黒丸まで来ましたけど、天気で雪も溶けてるけどね、路面が塩カル残ってて真っ白っすわ。もう汚れるわ。こんな巻き上げてね、今日は行けそうやね。雪の心配なさそう、今んとこ。